がなんか映えないね。見れないの？見れないの？落とさないように。なんかポケット的なものがね。ああ、ないよね。見れないの？かっこいい。全部いっちゃう？お、いい感じで焼けてきたんだよね。頭から。もう食えるかな。よいしょ。これ塩かなんか振ったっけ？焼けてからです。焼けてからにする。じゃあ一応ちょっとこれ見せておかないと。これです。これです。アスパラです。どんだい？あ、ダメだ。ダメ、まだ生。戻す。戻すな。下の方焦げてる。あ、もういいんじゃない？もういい？塩振る？塩つか塩コショウ振る？コリンシ？コリンシか。軽く何もなくても。よく燃えるね。これ秋にもらった薪なんだよ。中島くんから。わからないね。よいしょ。どっかな？お、炊けてますな。おり、炊けてる。それ焼けたっぽい？これも結構焼けたっぽい。食べてみたいんだよ。これはまだ端っこはじゃん。おお、いいね。いいんじゃないの？そろそろだね。食べてみるか。よし。
うん。どんだいまだかな。あ、もう焦げてる。きれいに剥がれない。